はい、皆さん、こんにちは。サウンド・オブ・サイレンス、The Graduate、卒業という映画が、これはいつ頃なんですかね。50年、50年以上前ですね。流行ったんですけど、ちょっと思い出すために、YouTube の、ちょっと聞いてみますけど。Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping. And the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. In restless dreams I walked alone, narrow streets of cobblestone, neath the halo of a street lamp. I turned my collar to the cold and damp, when my eyes were stabbed by the flash of a neon light that split the night and touch the sound of silence. And in the naked light I saw 10,000 people, maybe more. People talking without speaking, people hearing without listening, people writing songs that voices never share, and no one dare disturb the sound of silence. Fools said you do not know, silence like a cancer grows. ということで、最後の方の感動のワンシーンを、見てみましたけど、YouTube の場合、他社の動画を、えー埋め込む場合は3分以内、3分超えるとバンされるので、3分以内に収めました。それでこの映画を見るとですね、まさに愛ですね。恋愛、恋、恋愛と、世間っていわゆる常識というか世間の決まり、ルール、特に階級ですね。階級の違う相手との闘争といいますかね。そんなような映画なんですけど、実際この歌はですね、全然相当違いまして、私はもうこれ聞いて、それこそ50年、60年ぐらいになるんですけども、この歌の意味が全然伝わってないっていう。これ映画じゃなくてね。はい。青春の迷いと愁騒を歌うじゃないんですよ。これ嘘なんですね。サイモンとガーファンクルのサイモンが人々に何を伝えたかったか、何に目覚めて欲しかったかというのが歌詞に込められてるんですけども、映画、相当ピントがずれた映画で、
埋没してしまいましたね。で、歌詞の中で、僕が見たのは1万人、多分それ以上の人々、もうほとんどの人々、非常にたくさんの人々は、みんな喋っているけど会話はしていない。いわゆる上辺の会話は楽しんでるし、いかにも平和、仲良し、楽しい、嬉しい、ラッキーという会話を、日々、送っている、社交辞令といいますか、本音は喋らないという、会話はしていない、本音は話さないという、いわゆる偽りの社会ですね。人間と人間との、偽善の社会を、言ってるわけです。みんな聞いてはいるけど、聞いてはいない。あ、そうなの、そうなね。私もそう思うのよ、とか、会話はしてるんですけど、うん、聞いていないですね。深い部分は。いわゆる社交辞令、当たり障りのない社交辞令で人々は暮らしているよと。で、愚か者と僕は言った。バカ者、愚か者と僕は言ったと。サイモンが言ったんですね。君たちは知らないのか。静寂は癌のようにはびこることを。この静寂っていうのが、要するに思ってることを言わない、本当のことを喋ってもなかなか分かってくれない、通じないので、ついつい喋らなくなって、黙り込むと。そういう静寂は癌のように世界中にはびこるんだよと。で、教えてあげるから僕の声を聞くんだ。とサイモンが言うわけですね。で、いろいろこの、言ったり、この歌を聞かせたりしても、僕の言葉は雨粒のように落ちていくだけで、誰も聞く耳を、あるいは理解する耳を持たなかった。そして人々は何をしているかというと、自分たちが作ったネオンの神、彼らが作ったネオンの神に人々は頭を垂れて祈っている。いわゆるネオンの神っていうのは今の、経済市場主義ですね。大資本、株式会社の思うままに作られたこの文化文明、便利さ、大量生産大量消費のこの今のこの行き詰まったこういう人類の文明ですね。それを象徴しているのがネオンであり、そのネオンの神であるわけですね。いわゆる偶像崇拝なんですけども、自由資本主義、自由経済社会という偶像、ネオンの神に皆頭を垂れて祈っていると。いわゆる偉くなりたい、資産を蓄えたい、お金持ちになりたい、名誉が欲しい、人々に羨ましがられたい、ネオンの神。
結論として預言者の言葉は地下鉄の壁や安アパートの玄関に書かれている。ネオンが作り出したお告げは、要するにネオンの神の言葉は地下鉄の壁や安アパートの玄関に書かれていますと。これはどういうことかっていうと、今のテレビも含めて、テレビ、雑誌、週刊誌、地下鉄の、掲示板、安アパートの玄関に貼られた、張り紙、いわゆるコマーシャリズムですね。これを買いなさい。旅行しなさい。消費しなさい。消費させて、儲かるのはネオンの紙を、作り上げているというか、いわゆる金融支配であり、世界的規模のグローバル企業資本家であるということをもう50年以上前にですね、サイモンは訴えたわけですね。このサウンド・オブ・サイレンスという歌でね。でその意味が分かってないですね。全然。卒業のテーマね。泣けてきたねって。切ない映画だったねって。でもハッピーエンドでよかったねと。その程度で。凡人はですね。天才もそうかもしれない。天才もいい映画だったね。ぜひ見ることを勧めるよっていうのが、天才ですね。天才じゃなくて、秀才ですね。秀才。秀才はそのネオンの神側に、乗っかって、有名になろう。金儲けをしよう。本を出そう。というふうな、秀才のやることですね。ネオンの神側です。天才は違うんですよ。ネオンの神を否定するんですよ。既存のその腐りきった経済システムを拒否するわけですね。宗教でもそうでしたね。既存のユダヤ教の形式とその組織ですね。それに対して反逆したのがイエスであり、バラモン教、やはり儀式宗教になり果てたバラモン教に対して反旗を翻したのが釈尊ブッダであったわけですね。今この現在もう行き詰まっているこの現在においてですね、我々は反旗を翻せるのかと。で、反旗を翻し抵抗するんですけども、それが効果があるのか、あるいは、ネオンの神は、例えば署名活動をしたとか、選挙で、少数野党を支持したとか、で、困ったのというふうに、そのネオンの神は思うかって思わないわけですよ。適当にやりなさいよと。君たちにはどうにもできないだろうと。君たちがいくら抵抗しようが、反逆しようが、延々と2000年続いた我々の計画を覆すことなどできっこないんだよ、はははと
ワインでも飲みながら笑ってるわけですね。隠れたところで。じゃあ、どうしたらいいのかというところが、私の場合は最終的には、その場、その場における最大限の抵抗、最大限の反逆、自分にできる最大限の闘争ですね。である。それしかないと思ってるわけです。選挙制度も、まあ、作られた。彼らの手のひらの上にあるわけで。えー、なぜならば、政府も国会も裁判所も検察も、警察もすべてネオンの神のまあ、系列だから成り立っているわけですね。ネオンの神じゃなかったら、の成り立たないというか、いなくなっちゃうわけね。だから、すべてのそういう社会制度はネオンの神ですよと。だから個々に戦うしかないんですよ。もう個々に、具体的に戦うしかない。そういう人を増やすっていう必要はありますよね。仲間をね。だけどその仲間を組んで、例えば選挙運動とか、署名活動とか、あの、拡散とか、拡散は確かに目覚める人を増やすために必要だし、かなり有効だと思いますよ。効果は出てるし。だけどそこで連れ添って、ああでもない、こうでもないってやり出すと、また内部分裂が起きて、誤破産になって、要するに内部構想、分断させられるだけなんですよ。だから最終的に私個人一人一人が精一杯戦うしかない。そう思います。ご視聴ありがとうございました。